こんにちは、こぶやてっちゃんです。今日紹介しますのはこちら、ベラのツールチェックプラスです。はい、もうこれ見ただけでですね、ちょっと手に取ってね、こういろいろといじってみたいという衝動に駆られるね、そんなセットです。まあ何にしてもね、これだけこうびっしり入っているとね、なんかいじりたくなりますよね。はい、そんなですね、ツールチェックプラス、ビット、ソケット、それらを回す工具、3つに分けてね、中身をご紹介していきます。はい、こちらですね、まずビットを紹介しますね。ビットなんですけども、このベラのこのマーク、これをね、上にキュッと上げると、はい、こんな感じで飛び出しますね。ビットがたくさん入ってます。よく使うね、こちらフィリップスの1番、2個入ってますね。そして2番は3個、そして3番が1個入ってます。そしてその隣は、ポジドライブですね。ポジドライブは1番が1個と2番が3個、そして3番が1個ということで、その隣こちらですね、マイナス 5.5 ミリ幅が1個、そしてヘックスですけども、ヘックスは3、4、5、6、8と入ってまして、これね、よく見てください。ベラ独自のですね、ヘックスプラスになってます。面接色のビットになってますね。そして後ろの列はトルクスです。トルクスの10、15、20、25、30、40、そしていじり止めの10、15、20、25、30と、それとこれね、4分の1スクエアの、ビットが入って、合計でですね、なんと29個も入ってますね。はい、それとソケットですね、ここにソケットが入ってます。5.5 から6、7、8、10、12、13と、6角ですね、が入ってます。まあ13より14がいいなという方もいらっしゃるかと思います。まあ、そういう方はですね、すいません、13を外して14を単品でね、こちらに入れていただければなというふうに思います。それとそれらを回す工具ですね、ここに入ってます。これをスライドさせると、はい、ね、ビットラチェットが出てきますね。60ギアのビットラチェットね、これのいいのはですね、ここね、黒色のこれがですね、ギザがついてて、ちょうど指がかかるんですね。ですからこのようにね、早回しをできますね。これがね、とっても便利なんですね。はい、このようにビットをつけてね、キュッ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 とギュッと回すことができます、ね。デザインもね、ベラのグリップのデザインね、これいいですね。はい、それとこれね、よいしょ、はい、こちらなんですけども、これはまあインパクトドライバーにも使えるね、ビットアダプターですけども、これをこのラチェットにつけるとね、はい、エクステンションのようにね、深いところのビスにアクセスするのにね、こんな感じで便利に使えます。はい、それとこのソケットを回す、こちらですね、はい、4分の1のビットですね、よいしょ、はい、これをね、つけていただければ、よいしょね、はい、ソケットも回すことができます。もちろんこれね、よいしょ、はい、これつけていただければ深いところへアクセスすることもできます。はい、それとですね、僕がね、好きなのがですね、実はこれなんですね。これ大好きなんですね。はい、ちょっとスリムな感じでですね、コンパクトでとっても可愛いですよね。はい、このようにビット差し替えで、ドライバーのようにね、こうやって使いますね。はい、これね、とっても可愛いんで、僕好きな工具です。で、これらがですね、ここにね、はい、ギュッとギュッと、よいしょ、はいはい、こんな感じでね、よいしょよいしょ、は
はい、綺麗にぎっしり収まる、ね、もうこの感じがねたまらないですよね。はい、いかがでしょうね、工具ぎっしり入ってますね。まあ、使うところがね十分入ってますんでね、これで、十分いろんなね、作業に使えるんじゃないかなと思います。でこちらね今紹介したのはミリです。実はですねインチもあるんですね、インチバージョンね、こちらはね中身がですねちょっとミリと違うんでこんな感じ、はい、こんな感じの入り組みになってます。でインチと言いますと、まあ、ハーレーをね、整備される方がよく買っていかれるんですけども、実はこのセットにちょっと足らないんですね。ということでファクトリーギアではビットをね3つプラスしてます。32分の7と16分の5とトルクスの27番、はい、この入り組み内容でしたらハーレーを整備するのにもね十分できます。ということでファクトリーギアのオリジナルセットとしてインチバージョンはこのプラス3つビットが入ったセットになってます。はい、そんなですねツールチェックプラスミリとインチね、両方あります。自分用にはもちろんプレゼントにとってもね、喜ばれる工具です。こちらの商品ですね、とても人気のある商品でたまに欠品していることもありますけれどもね、順次入ってきますのでその時はお気軽にスタッフに申し付けください。通販でもご予約受けたまわれます。はい、ということで今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますはベラのツールチェックプラスでした。